皆さんこんにちは。今日は千葉県の抜け毛対策と上手なグルーミングについて詳しくお話ししますね。千葉県は比較的自分で綺麗にするのが得意な犬種ですが、週に数回ブラッシングをしてあげると抜け毛が減って皮膚の通気性も良くなり、より健康になります。特に春と秋の寒毛期は念入り行ってあげてくださいね。お尻を丸くカットする桃尻カットも可愛らしくておすすめですよ。月に一度のシャンプーも抜け毛を落ち着かせる効果があります。ぜひ試してみてください。